すごいおおらかな方だなと。だから花粉症だったんですけど、花粉がひどいですねみたいな、くしゃみ止まらないですっていう話をしたら、そのすごいいい薬があるんだよって話になって、それ買ってきてくれたりとか、すごい優しい方ですね。まあ、優しいイメージはありますけど、まあ、でも練習中とかは厳しく言ってくるとは言ってくれるし、まあ、メリハリがあるのかなと思います。まあ、選手といろいろコミュニケーションも積極的に取ってくれる監督なんで、まあ、接しやすい感じですね。なんかお父さんみたいな。なんか遠征行く時にバスの中で DVD 流してくれるんですけど、なんですか、ギャング系のちょっと荒れた感じのなんですけど、全然荒れてないじゃないですか森さん。何基準で選んでんのかなっていうのはちょっと気になりますね。めちゃ寄ってくるじゃないですか。これどういうこと、これどういうこと。まあ、ゴミ出しと、子供お風呂入れるのはしっかりやってるみたいですよ。家の中ではやっぱり子供が強いみたいですけど。はい、月曜日とか火曜日がオフが多いので、そう、子供がいない時のオフの過ごし方を聞いてみたいです。監督、オフの日は何をして過ごしてるんですか、ということでしたが、いかがですか、見てみて。いや、まあああいうふうに思ってたんだって、まあ、僕自身は思ってなかったんで、あ、まあ、いい部分と、はい、まあ、菅原選手は何言ってるんですか。なるほど。まあ、選手からあったように休日の過ごし方が気になるっていうふうにありましたが、実際何して過ごしてらっしゃるんですかね。まあ、土日が休みっていうことはまずないので、はい、まあ、子供がいない時って言ってましたけども、はい、妻とランチに行ったり、はい、まあ、ほとんどはゲームの編集に追われてますけどね。なるほど。ただ、はい、ジェネレーションギャップを全然感じさせないじゃないですか、この VTR に出ても。本当にそれで奥様にもランチをして一緒にして、そしてじゃあ選手たちとそのコミュニケーションするときっていうのは具体的にどういうふうになんか心がけていることあるんですか。そうですね、まあ、距離感っていうのは、はい、ちょっとまあ気をつけてるかなと。まあ、コミュニケーションは取りたいんですけども、うん、あんまり近すぎると今度トレーニングの中で厳しくこういった時に、まあ、そこがなあなあにならないように、まあ、その距離感というのは難しいんですけども、まあ、ちょっと注意してますね。なるほど。監督は選手のことを呼ぶ時に結構そのニックネームであったり下の名前で呼んでらっしゃることが多いと思うんですけれども、それってなんか意識してらっしゃるんですか。いや、それはもう意識してないです。まあ、みんながもう呼んでるんで、まあ、それで、僕も呼んでますけど。なるほど。監督は森さんって言われてるんですよね。そうですね。まあ、監督とはあんまり言われてないですから。そうなんですね。はい、まあ、でもそれで自然にそういう呼び合える雰囲気ができるっていうのはすごい素晴らしいことですよね。どうですかね。いや、私はいいと思います。はい。はい。でも選手にお話伺ってると、まあ、監督は本当に熱い方だっていう意見が多かったんですが、うん、まあ、熱いの監督だけじゃないんです。サポーターからも熱いメッセージ届いております。どうぞ。今日の天気のように爽やかにスカッと買ってください。監督、よろしくお願いします。森下監督がゴールポストとか道具の片付けとか選手と一緒にやってるのを見てすごくいい人だなと思って、あとは結果を出してほしいな。J1 まで応援します。制限くらまれ。いや、サポーターの方よく見てますね。そしてやはり求めるのは結果、頑張ってほしいという皆さんの思いでしたが、どう受け止めましたか。まあ、そうですね、まあ、結果を出さなければいけないっていうのは強く思います、うん。まあ、いいプレーしててもやはり結果が出なければ、応援してくれる方々もこう納得して、まあ、もう一回試合見に行こうと思ってもらえないと思うんで、まあ、そこはまあ目指してやってますけどね。はい、このコーナーですね、はい、日中マンデーなので、ミリオンスターズの、試合のこともお伝えします。BC リーグがいよいよ開幕します。